中村愛のうまコラボ。どうも中村愛です。プシュー、3日間競馬皆さん楽しんでますか？今週の注目はあさってに行われるスプリングステークスです。皐月賞へ駒を進めるのは一体どの馬なんでしょうか。ということで早速私中村愛の注目馬発表したいと思います。ズバリこちらです。ダン、5番ファルコニア。なぜファルコニアかと言いますと、こちらです。ダン、注目のレースを勝っているから。注目のレースって一体何ぞやと思ったあなた、こちらのレースなんです。ダン、アスナロー賞、巷で噂のレースです。え、知らないと思った方、はい、アスナロー賞のここ5年の勝ち馬発表したいと思います。ズバリこちらです。ダン、2016年からマウントロブソン、モーブサファイア、エポカドーロ、ハバナウィンド、そしてファルコニア。コロナ禍でスプリングステークスに出走したのはこの赤文字のマウントロブソンとエポカドーロなんです。で、この2頭どうなったのか気になりますよね。こちらです。ダン、なんとマウントロブソン1着、エポカドーロは2着と連帯率 100% なんです。ということで今週はダン、注目のアスナロ賞の勝ち馬スプリングステークスは連帯率 100%、 5番ファルコニアに注目です。馬と未来とのコンテンツ、馬コラボ。高い的中率を誇るコラボ指数は指数上位6位内の組み合わせが合言葉です。先週行われた72レースのうち、じゃーん、コラボ指数上位6位内の組み合わせだったのは30レースでした。その中でも土曜日に行われた中山8レースでは8番人気、7番人気、1番人気で決着したレースを見事的中。8番人気と7番人気の馬をコラボ指数上位指名。3年単の配当はダン、10万円超えてます。すごい。今週の馬コラボではスプリングステークスの指数をブログ内で無料公開。また馬コラボは馬と未来とへリニューアルして、コラボ指数以外にも気になるコンテンツがいっぱい。詳しくは馬コラボ、そして馬と未来とで検索してみてください。以上、中村愛の馬コラボでした。